おすすめ作品紹介。パチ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 。そうそう、ちょっとね、これも画面の方も出してもらいますけども、はい、横太郎おすすめの作品、リンボ。リンボーですね。はい。ちょっと懐かしい感じだよね、これね。そうですね。ちょっと前だもんね、リンボ。はい、僕いろんなゲーム好きなんですけれど、あんまり放送とかで言ってないやつをちょっと紹介しようかなと。そういうこと、そういうこと。おすすめしたいやつ、リンボーです。はい。これ松山さんプレイされました？やったやった。クリアされました？無理だじゃん。無理だった。めちゃめちゃ難しいじゃん。難しいです。これリンボー結構難しいゲームなんですけれど、衝撃を受けたんですよ当時。でリンボーってインディーゲームで出てきて、シルエット系のこういうインディーゲームの流行りの中心にいたゲーム。そうだね。もう完全にこれが一発目の走りだったね。モデルとか作んなくていいからシルエットで作ろうみたいな、工数が手があんまりかからない、お金があんまりかからないってイメージですごい流行った表現方法なんですけれど、僕それすごいおしゃれだなと思ってやらせてもらったんですけれど、リンボーってタイトルが意味が分かんないなと思って、リンボーってなんだろうと思ってプレイし終わった後に検索したんです。僕クリアしたんですけど、すごいな。残酷なゲームですねこれ。一歩進んだら死んで、それを覚えてもう一歩進むみたいな死にゲーなんですけれども、残酷でかつ下品な死に方とかするんですよ。なんか頭に寄生虫が湧いて操作されて死んでしまうとか、なんか巻き込まれて死ぬとかっていうで、主人公は子供なんですけども、リンボーなんだろうなと思って検索をしたら、リンボーって変国、周辺の辺に地獄の獄で変国っていう意味なんですけれど、変国って何かっていうと、キリスト教の概念の地獄って洗礼を受ける前に人間って現在常に罪を持ってる人は。で洗礼を受けてそれで神に許しを請うっていう考え方、僕ちょっと詳しくは知らないんですけれど、で洗礼をそうやって現在は持ってるけど洗礼を受けずに死んでしまった子供たちとかがたどり着く場所が変国っていうリンボって呼ばれてる。罪があるんだけど神との対話をせずに来てしまった子たち、地獄の周辺の場所っていう描写なんですけれど、お兄ちゃんが妹を探すっていう話になってるんですけれども、結果的に最後のエンディングがですね、すごいものすごいなんか謎めいて分かりづらい、すごい暗いエンディングなんですよね。で何を意味してるのかなと思って、それでリンボって検索したんですけれど、もしかしてこの作品はものすごい遠回しな宗教批判なのかなと思って、で要はその洗礼を受けてないからといってこんなひどい残酷な地獄に陥るようなその物語、なんだろうな、そういう宗教っていうのが、ある種のその存在していいんだろうかっていう問いかけ、そういう変国という場所自体がどうなんだっていうその疑問みたいな提示が僕はちょっと感じたんですよね。実際作ってる人がどうかわからないんですけれど、それが分かったのが結局クリアしてしばらく経ってからなんですけれど、ゲームをやってる最中には当然分かんないんですよねそれ。リンボー無意識でやってますから、でなんか海外で変わったタイトルだなぐらいしか持ってないし、で終わった後にあれ何だったんだろうと思って調べてようやく物語のシーンみたいなのが分かったっていう流れって、僕さっき物語っていろんなこう感動したりとか面白がったりするコンテクストっていう文脈っていうことを言葉を使うんですけれど、例えば弱いやつがいじめられてるとすごく悲しい、でそれを助けると熱いみたいな、そういうそのコンテクストでいろんなものができてるんですけど、このリンボーが人のプレイヤーの気持ちを動かすのに作品の終わった後の外にコンテクストが飛び出してることにすごいびっくりして、その中では提示されてなくて、で外に出た時に初めて答えが分かる。で他の映画とかでもそういうのいくつかあるんですけれど、僕初めてリンボーで作品外に面白さや考えさせられるポイントが用意されてるっていう、作品外コンテクストっていうんですけど、それを初めて体験してすごくびっくりした。なるほどね。確かにこれ当時もねやっぱ話題にもなったし、2D の死にゲーとしてのね、あとこのシルエット描写の美しさだったりとかの、いわゆるゲームのユニーク性以外のいわゆる外部のコンテクストってあなたが言うている、そういうたどり着き方で評価をした人ってなかなかいないかもね。全員がそれを考えてると当然僕も思わないんですよね。で分かんないんですけど、このリンボーっていう言葉に対してキリスト教圏の方はやっぱりそう知識があるからいろいろそこでもう少し分かりやすいのかもしれないしという、それは国によっても違うのかもしれないんですけれど、そういう必ずしも分からなくていい場所に一つの答えが入ってるっていうのは新しいというか、僕はそのショックを受けたんですよね。で僕のゲームも
そういう作品であってほしいなって願いを込めていろいろ作ってるんですけれど、まあその物語の中で全部語るのではなくて、それが何だったのかって考えたりとか、そういうところに作品的な意味があるっていうことがやれるといいなと思って、貧乏からいろいろパクりましたアイディアを。なるほどね、まあただね、やっぱちょっと本当に気をつけなきゃいけないのが、ゲームの中に全てが入れられるわけじゃもちろんないし、でこれを今度その外に置いてある要素があるからって言って、そこをこう甘えとやっぱ捉えないようにね、クリエイターやっぱ気をつけないとあかんなっていうね、まあ見てる人やっぱ若い人も多分ね勘違いしちゃうからさ、やっぱり理解のレイヤー構造があると思ってて、レイヤーがレイヤー1とかはもう誰でも分かるレイヤーがあって、レイヤー2とかになると、まあゲームが上手かったりいろんなリテラシーがある人は分かっていくと、でレイヤー3になるともう制作者も意図してないようなところにもしかしたらの答えが決められてるみたいな、そういう作り方をしてて、当然1や2はちゃんとないとダメっていう、その上で3があることがすごく輝くんだよっていう例の一つですね。まあそうですよね、そこをね、お間違いないように、僕のおすすめです。でもすごい難しいんで、興味がある人は覚悟を持ってやるといいと思います。でも割とセールとかやってるんで、結構今安いからね、ゲームとしても面白いです。まあ面白いです。私はクリアできませんでしたけども。では最後告知のコーナーいきたいと思います。今回ちょっとねいくつかお預かりしてます映像の方ありますので、まあ順番にちょっとまずご覧いただきましょうかね。映像の方お願いします。どうぞ。はい、ご覧いただきましたけども、ニーヤリンカネーション、そうですね、スマホ版のニーヤですね。どれぐらい見てんのものは、しっかり見てんの？割とシステムとか、システムはいわゆるガチャのあたりとか、ソーシャルゲームのメニューの遷移とかあるじゃないですか。あの辺は分からないんで見てないんです。もう基本現場にっていう。ただデザイン系とかは見てるんですが、今回の
なんかアプリボットさんはすごくその優秀なスタッフさんが多くて、いつも僕 UI にすごいリテイクを出すんですけど、今回 UI のリテイクほとんどなかったです。すごい優秀で、あとはもうシナリオ周りとか背景のそのなんかアートディレクションみたいなことをやってて、シナリオアートディレクションが中心で目指していただいてます。楽しみですなこれ。リリースしたらぜひ遊んでもちろんもちろんください。でちょっと変わったスタイルのゲーム、なんだろうな、コンシューマーっぽいってのともちょっと違うんですけれど、少し変わったスタイルで、これもっと簡単なゲームの方がヒットするんじゃないのと思ってるんですけど、頑張りましょうって言ってやってるんで、ヒットするといいなと思ってます。さあでは、続きましてニーヤレプリカント、リマスターリメイク、それ言ってないです。バージョンアップって言ってるんですけど、そうね、正直に言うとリマスターで単になんか解像度を上げるだけのつもりだったんですけど、全然違うね。いじってるうちに良くなっちゃって、なんかリメイク感出てきたなと思うんですけど、ただ今時のリメイクって本当に全部作り直してて、なんか FF7 のリメイクとか、あれはいっぱい他にもリメイクが出てて、そういうのとは違うなっていうのがあって、リマスターとリメイクの中間ぐらいバージョンアップみたいな感じの言い方をしてるって感じですね。これもトイロジックさんって会社さんが作っていて、すごくクオリティが上がってるので、リリースしたらぜひ見てほしいなというふうに思います。でもやっぱり話が僕古いなって思いました。もうさすがに10年ぐらい前に書いてましたので、もうだいぶ忘れてるんですけど、なんかレトロな話だなと思いながら遊んだんで、そのあたりを多めに見てほしいです。古いゲームだからけどシナリオはそんな別に色あせることないんじゃない？いややっぱり、自分で書いたせいかもしれないですけど、あんまり良くないなって。けど書いた本人は懐かしいなっていう気持ちにやっぱなっちゃうからね。全部直せないしな、全部直せないんだったらもうやっぱりそのまま出すしかなくて、けどね、多分ほとんどの方々が、ニアオートマターからね、作品世界に触れて、でこれからレプリカントが出るっていうのはもうやっぱ求められてる流れだからさ、これは単純にやっぱみんな喜んで遊んでくれる作品になると思うけどね。でもやっぱゲームのギミックとしてやっぱり驚きを入れたいって話をずっとさせていただいてたんですけれど、オートマタってやっぱりレプリカントをやってるプレイヤーさんにも驚きを与えないといけないということで、やっぱりそのレプリカントやってる方とレプリカントやってない方の2つをターゲットに作ってるんですけど、レプリカントってそもそもオートマタをやってる人のために作ってないから、似たようなギミックがいっぱい入ってるんですよ。しかもなんか古いからもうちょっと素朴なギミックになってて、これはなんか新しさもないけどいっか、なんか懐かしのゲームだしなレトロゲームです。レトロっつうかね、けどいや全然新鮮に遊べるんじゃないかなって期待はしてますよ。楽しみです。もううちのスタッフもね、なんだかんだやっぱニアファン多いからさ。そうですか。なんで結構ねみんな買って遊ぶと思うよ。じゃあサイバーコネクト2やめていただいてスクリーンさんに入っていただいて一緒にお仕事していただければと思います。これもう一時あれだよね、公式情報を楽しみに待った方がいいと思うんだけども、リリースはもう一時先の情報だよね。いつだかよく分かんなくて、スケジュール表は当然見てるんですけど、僕数字覚えられなくて、何月本当に今やってるとか分かるんですけど、いつ出るとか分かんないし、あんまり信じてないってのもあるんです。ゲームは伸びちゃうしなと思って、その辺はちょっとね、スクエアエニックスの公式情報を皆さんお待ちください。